ちは、ビース村山です。今回のテーマはトップビルダージャガー佐藤さんが行う食事とダイエット方法とはです。どうぞよろしくお願いします。もう今回の内容っていうのはもう本当にコアな部分ではあるんですよね。コアな部分なんですけども、ボディービルとかフィジークとか、まあ、そういった選手だけではなくて一般の方々もうまく活用できる内容となっておりますので、ぜひ最後までビデオを見ていただければと思いますので、どうぞよろしくお願いします。まず最初なんですけども、減量ですね。まあダイエットのことですね。減量は栄養摂取の取り組みの中で、まあ減量があるというイメージですということで、ジャガーさんはね、言っておりました。これね、どういうことかっていうと、もう減量減量って、減量だから変えるっていうわけではなくて、あくまでも年間通している中で、まあ少しいじって減量という枠組みがあると。で、食事はまあ1日3回。年間で考えると1095食。これをどれだけ体作りに向けて取り組んでいけるか。なるほどねと、まあ、年間でね1095食っていう考え方もね、なんかもうやっぱりこうビルダーっぽいっていうか佐藤さんっぽいような考え方ですね。ただしもうこれをね 100% を達成すると、 100% 体作りのためにやっていくっていうことは、まあ、なかなか難しいですよね。今までが、まあ、現状何パーセントで、これからそれをどこまで引き上げられるか、まあ、例えばね、今までは達成率が 60% でしたと、それを 70%、80% というふうにですね、変えることができれば、それは成功じゃないかとお話をされていました。あ、これはね、本当私もそうだなと思うんですけども、増量もね、減量もそこまで変わらないと。で、なぜ変わらないかと。変な話、米粒一つの増減の違いでしかないと。もう米粒を一つ食べなければそれは減量だし、米粒一つ多く取ればそれは増量ですということでね、お話をされていました。もう自分が栄養をね、どれだけ取っているかっていう現状認識がとても大事だと。話していましたね。で、食事についての考え方なんですけども、佐藤さん自身は食事のバリエーションを和洋中など食べることも大切かもしれませんが、佐藤さん自身はシンプルで年間通して同じものを食べることによってベースを作っているというお話をされていました。もしかしたらね、これ一般なボディビルとかね、フィジックとか出ていない方にはえっていうふうに思われてしまうかもしれないんですけども、実はね、私自身もすごくシンプルな食事を心がけていて、あんまり変なことしたくないんですよ。例えば料理上手の人とかはね、こう PFC バランスっていう、まあ、タンパク質、脂質、炭水化物をうまくいじらないように多彩なね、食事を作る。それはね、もう本当に素晴らしいことだと思うんですよ。ただ、やっぱ食べ物って絶対はないじゃないですか。同じ鶏の胸肉でも食べ物だから、この商品、この商品、この商品で、絶対カロリーとか違うはずなんですよ。そうですよね。もう本当に食べ物それぞれ違うんですから。それなのに本当に料理のバリエーションまで変えてしまうと、もうベースが何が何だか分かんなくなってしまうので、飽きてしまうっていう問題点は一般の方はあるとは思うんですけれども、基本多分ね、我々はそこまでいじりたくないところですね。これすごく同感できるところです。減量においてなんですけれども、やっぱり体を作るのはタンパク質が重要ですと。一般的にはタンパク質っていうのは体重かける 2g、いいですか。体重かける 2g のタンパク質を摂ることができれば、まあ、体を作ることができますよと。ただし佐藤さん自身は体重かける 4g です。やばくないですか。体重かける 4g ですよ。1日のタンパク質量が 300g ぐらいだそうですね。これはね、ほんと日本のトップビルダーの方々はそうなんですよ。以前鈴木雅史さん、日本ボディビル選手権をね9連覇してる、まあ、王者ですよ。もうこの方のねセミナーも行ってるんですけども、やっぱり体重かける 4g 以上タンパク質は取ってますね。これはね、一般の方真似できないと思いますね。なぜかというと、これ鶏の胸肉ね、油を取ったもので考えたら 1.5 キロですよ。 1.5 キロやばくないですか。 1.5 キロ肉を食べると、これはね、なかなかできないと思います。もちろん鶏肉だけではなくてプロテインとかを活用してるにしろ、私自身ね、一番食べてる時でやっぱ毎日そう、毎日 1.3 キロの胸肉を食べていたっていうことがありましたので、これはね、ある程度大食いの素質とか、やっぱり選手権に向けてね、体を作るっていう意識の高い方じゃないと、なかなか継続がね、難しいと思います。それにこれ最初からできるわけではなくて、やっぱりそれに応じたトレーニング量だったりとか必要なので、もう本当に一般の方は体重かける 2g という数字だけを覚えてください。ちなみにですね、ここから話す内容、まあ今から話す内容っていうのは、まあ、スポーツ栄養学、そして時間栄養学に沿って考えることが必要とお話をされていますので、ぜひね、この2つの言葉、スポーツ栄養学と時間栄養学っていうのをちょっと頭の片隅に置いておいてください。佐藤さんの食事のスケジュールなんかもね、聞いてきました。まずですね、朝7時、吸収の早いホイプロテイン。これ、ごめんなさい、私がね、聞き逃したのかもしれないんですけども、10g。
10g っていうこと多分ないと思うんだよな。おそらくこういった方々最低 30g 以上は取るので、ごめんなさい、一応 10g っていうふうに私は聞いたと思うしメモもしてるんですけども、 30g の可能性がありますね。まあいずれにしろですね、佐藤さんはここでホエイプロテインを取っています。でアミノ酸を取ってる方もいるんですかっていう質問なんかも飛んだんですけども、まあ佐藤さん自身としては睡眠中に分解されている自分の筋肉っていうのは、まあ、さほど分解されていないっていう認識らしいんですよね。なので佐藤さん自身としては、ホエイプロテインで十分だけれども、かといって EAA とか BCA とかグルタミンとか取っていることを否定することではなくて、そこは人によって変えていいんじゃないですかということでした。その後がですね、7時半でここでご飯 100g と卵6個でこれを雑炊にして食べているそうです。まあ、卵6個ですので、約 40g のタンパク質をここで摂取しています。ここから、まあ、仕事に行くようなんですけど、もう仕事の前なんですかね。ついてからですかね。9時25分、おにぎり1個。まあこれね、約ご飯 100g と一緒ですね。プロテインを 30g。で、よく仕事を犠牲にしてまでこうやって栄養摂取ってなってる人がいるということなんですけれども、やはり社会人ですので、まあ、基本的には仕事優先。まあ当たり前の話ですよね。だからここは自分のライフプラン。あの仕事の状態だったりとか、あと生活状況に応じて変えていってくださいとお話されていました。はい、そしてこの後13時にお昼みたいなんですけども、ここでもご飯 100g とツナ缶を4缶、約 40g のタンパク質を取っていますね。すごくシンプルな食事だと思います。でその後おそらくまあお仕事をバーってやって、トレーニング前の食事としてはですね、おにぎり1個、そしてプロテインを 30g を取ってからトレーニングをするそうです。トレーニングの時間は1時間半から2時間ほどねやってるようですね。でこれが最後かな、23時30分、ご飯を 200g、 そして鶏肉やサーモンなどで、タンパク質を 50g 摂取しているようです。なのでお肉の量としてはまあ 300g ぐらい取ってるでしょうね。でここなぜ多いんですかっていうことなんですけども、トレーニング後でエネルギーを使っているので、他の食事よりも、まあ、タンパク質とか炭水化物をね増やして摂っているそうです。まあ、ここなんかもね結構夜多いと思う方もいると思うんですけども、まあ、これだけハードにやられている方ですので、まあ、これでも全然少ないぐらいかもしれません。でも私自分でねこのメモ書きを読んでいて疑問だったんですけども、多分ね、タンパク質全部足しても 200g ぐらいしかないんですよ。だからもしかしたら、ごめんなさい、抜けてる部分がね、ちょっとあるかもしれないです。さあ、佐藤さん自身、体重かける 4g っていうことだったので、まあ、間違いなくね、300g ぐらい取ってるかと思います。こんな形の食事を年間で、佐藤さん自身、90% 以上達成できてると自負があるとお話をされていました。なかなかの精度ですよ。これ年間ですからね。そして皆様が気になるタンパク質の量はオンとかオフとか関係なく、年間を通じてずーっとこのタンパク質量、だから年間を通じてずーっと 300g のタンパク質を取っているそうです。そして減量において変えるのは炭水化物だけ。まあ、変な話、カロリー計算もしないそうですね。というのは炭水化物を少し上下させるだけなんでカロリー計算いりませんっていう、これはね選手ならではですね。ただこの話については一般の方は真似しない方がいいと思います。これは選手だからできることであって、一般の方はしっかりとカロリー計算とか炭水化物量の計算をしてた方が分かりやすいと思います。そして減量において、次に大事なのは減量計画ということです。まあ極端な話だけど1ヶ月で10キロ落とすのはやはり無理な計画なので、自分が確実に落とせる減量計画を作ってくださいということで話をされていました。佐藤さんの場合は減量幅は約4キロ、かなり少ないですよね。ただトップ選手最近多いですね。鈴木雅史さんも本当に1キロ未満ということでお話をされていました。この減量幅4キロを4ヶ月かけて落としていると。月1キロのペースですね。ただね、これ実際は3ヶ月でもう達成してるみたいで、この3ヶ月で大会に出れる体を作っていて、残り2ヶ月は本当に調整とか、もう遊びの時間、まあ微調整ですね。これに費やしてるそうです。あとね、これすごく大事なところなんですけども、ポイントとして、ペース配分を守る。ペースを加速したりすると、途中で息切れしてしまうためペースを守ってくださいと。これもねマラソンで例えてたんですけども、例えばねマラソン走るときに最初は最後にダッシュしちゃったら絶対へばるじゃないですか。もう最初に 100m みたいにダッシュしたら絶対マラソンできないですよね。ダイエットによってもこれが言えるので、ペース配分を守って最後までやり通してくださいと。だからこそ無理な減量計画を練らないでくださいと話をされていました。これねグラフで私ノートでは書いてたんですけども、こうねスーッと同じ角度で落として最後に1ヶ月だけ水平みたいな、水平で変わらないところなんですけれども、我々ボディービルとかねフィジークの選手で言うと、そこの期間っていうのはもう見た目が変わる、体重は変わらないんですよ。ただ肌感といって
ここの見た目で全然評価変わっちゃうので、そういった時間にね費やしてるとのことです。あとは佐藤さんが勧める減量のペースなんですけども、まあ、月に1から2キロがまあおすすめですと。特にコンテスト出る人なんかはそうですよね。筋肉量が落ちてしまったりパフォーマンスが下がってしまうので、まあ 1、2キロのペースが理想ですねと。なのでもし10キロ落とすのであれば、まあ5ヶ月からね10ヶ月はちゃんと見て計画的に減量しましょうということでした。ただこれあくまでも選手ですよ。あのね、いろんな状況に応じて、例えばボクシングとかでもう少し短期で落としたり水抜きをするケースもあるし、一般の人でもね、例えば結婚式があってもっとハイペースを落とさなくちゃいけない、ある程度筋肉量を犠牲にしなくてもやらなくちゃいけない時っていうのもあるので、まあ本当にボディビルコンテストとかそういった競技者向けのお話だと思ってください。ダイエットのポイント、カロリー、食事の量を極力落とさない。これすごくないですか？落とさないんですよ。炭水化物の調整ですが、量を減らさず、例えば 100g ね、夜食に食べていた分ですよ、トレーニング後に食べていたのを夕方に持ってくると。そうするとトータルカロリーを変えずに消費しやすい時間にこの 100g を持ってくるためにちょっと変わってくると。それでもまた落ちなかったら、その夕方の 100g をお昼でも落ちなくなったら朝と、どんどんね下にこう落としていくそうです。このやり方で1ヶ月以上は粘るそうで、日中はお腹がいっぱいで体重が落ちるという不思議な現象が起きているそうです。まあ最初からねカロリーありきではなくて、時間栄養学を駆使してまずは体重を落とすと。また人によっては GI 値を調整して白米から玄米に変えたりすることもあるようですが、佐藤さん的には今まで積み重ねてきたこのベースが変わってしまうので、これやらないそうですね。本当に白米だけでずっとやるそうです。これはね本当佐藤さんの例えなんですけども、これもねすごいこと言ってるんですよ。例えば毎日ねケーキを食べてる人がいたら、ダイエット中でも食べ続けた方がいいと。なぜならね、その人の現状が毎日ねその夜遅くにケーキを食べ続けてるのであれば、それをもう夕方からお昼から朝といった感じでもうケーキを食べ続けてくださいとおっしゃってました。まあね、本当にそれが白米なんかケーキなんかの違いということですね。あとは食事の回数をね増やすといった方法もありますと。よくなんかこうトレーニングしてる人って食事回数がね多いようなイメージがあると思います。まあ、食事の回数が少ないと消化が追いつかず余分なエネルギーが脂肪になる可能性があると。ですので、まあ、回数を増やして一度の摂取量を減らすことによってしっかりとねエネルギー化するっていう方法です。本当に佐藤さんのこのやり方っていうのはさっきも言ったんですけれども、まあ、スポーツ栄養学とかね、あと時間栄養学、なかなかね聞き慣れない言葉だとは思うんですけれども、なるべく摂取カロリー量を減らさずどのように減量していくかっていうのを突き詰めたものだと思います。このねセミナーを初めて聞いた人とか一般的な方からすると、いやそんな言い方あるんだなとか、本当に成功するのかなと思うとは思うんですけども、やはり佐藤さん自身がねずっとこのやり方で成功しているっていうのがもう最大の事例かと思います。ただずっとこうトレーニングしてきた私としても、あのこういったものの考え方っていうのはやはり独自のものというふうに感じますし、まあ、いろんな人のねやり方があるとはいえ、まさにねジャガー佐藤流ではないかと思うやり方だと思いました。まあ、何度もね繰り返し言うんですけれども、これは佐藤さんがねいろんな勉強してきて自分が体を作ってきて編み出したやり方です。みんながみんな当てはまるかっていうと、全てのダイエットにおけて言えるんですけれども、当てはまるわけではないかもしれません。ただ当てはまる人も絶対いると思います。ですのでやはり今までいろんなダイエットを試してきた、いろんなトレーニングを試してきたけどうまく減量ができないっていう人はですね、ぜひこれも一つの一例になりますので、そういったものを参考にして自分にアジャストするものをぜひ見つけていただければと思います。私も今までいろんなやり方を試してきてはいるんですけども、やはりこれもねあのトレーナーとして勉強の一例としてしっかりと胸に刻んでいろんな提案ができるように、まあもしかしたら来年このやり方を試すかもしれませんし試さないかもしれませんが、まあ、まだそこは未定なんですけれども、いろんなダイエット方法とかトレーニング方法を試しながらより良いものをですね皆さんにお届けできるように頑張っていきたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。今回のお話はここまでです。私のこのビデオではトレーニング栄養サプリメント情報を公開しております。もしこの動画楽しかった、気になった、もっと見てみたいと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録とそしてグッドボタンお願いします。私が担当している芸能人の武田真治さん、次長課長河本さん、大野拓郎さんのトレーニングの様子はインスタグラムにて公開しておりますので、よかったら見てください。私が主催をしているお肉を食べる会筋トレセミナー、ダイエットセミナーはお店の名前エボン24と Facebook ページで検索していただきますと、こちらもね不定期なんですけども参加できますので、よかったら遊びに来てください。今回もありがとうございました。